ジテゴだよ。チャンネル登録ありがとうございます。始まるよ。皆さんこんにちは。今回は起動ロゴを変更する方法です。簡単にできますので参考にしてください。マイクロ SD カード挿入します。ルートにマイカーという名前でフォルダーを作ります。音楽フォルダー等があっても問題ありません。フォルダーの中に画像を入れます。画像の解像度は 1280×720 以上にします。1280×720 より大きい場合は、比率を合わせてください。画像編集ソフトでサイズ調整します。概要欄のウェブサイトでもサイズ変更できます。使い方説明もあります。PC で操作したマイクロ SD カードを入れます。念のため中身を確認します。確認できました。設定、システム、システム起動ロゴを開きます。ロゴメニューを左側にスライドします。表示させる画像をタップ。拡張子は PNG でも JPEG でも大丈夫でした。うまく変わると現在のロゴに表示されます。ペット写真をタップ。再起動します。毎回通常起動している方はぜひとも変更してみてください。選択した画像が10秒間表示されます。その後、Google ロゴです。ホームが起動しました。他の画像を選択してみます。写真ではなく、作成した画像を選択します。再起動します。毎回、通常起動がおすすめです。問題なく表示されます。皆さんもぜひお好きな写真でも起動画面に毎回起動時に癒しになります。以上、参考にしてください。ご視聴ありがとうございました。また見てくださいね。